どうもこんにちは、プレシアの木島です。本日は50代で自分の子供が欲しいって本気なの？っていうお話をしていこうと思うんですが、40代でも50代でも自分の子供が欲しいと希望される男性ってたくさんいらっしゃいますよね。そしてそれ自体が悪いことではないですし、批判されるべきものではありません。ただですよ、婚活をする上で自分の都合ばかり主張していたとしたら、子供どころかね、結婚すら難しくなります。こんなことね、客観的に考えればもう1秒でわかると思うんですけど、20代30代女性がね、自分より10歳以上上の40代50代の男性と結婚したいなんて思ってないですからね。20代女性なんであれば、同い年ぐらいのね、爽やかイケメンボーイと結婚したいと思ってるでしょうし、30代の女性であればね、自分と同い年とか、あわよくば年下の将来有望な男性と結婚したいと思ってます。そんな理想を抱いて婚活をしている女性に対してね、40代50代の普通の男性が申し込んだところで、もう鼻でね、ふって笑われて終わりなんですよ。ましてやね、子供が欲しいっていうことをプロフィールに全面的に出していると、正直女性からね、惹かれてしまいますよ。なぜなら、あ、この人自分の子供が欲しいから20代とか30代前半の私に申し込んでいるのねっていうふうに思われてしまいます。で、そしてそれと同時にね、こんな人になんて絶対利用されたくないわっていうふうに女性から思われちゃうんですよ。また子供って授かり物なので、欲しいと思ったらすぐに授かれるものでもないんですよ。そしてそのプレッシャーは男性より女性の方がはるかに感じやすくて、子供ができなければ女性ってね、自分のせいだとさえ思っちゃうんですよね。そのため女性って40代に差し掛かると、子供が欲しいって自分の口でね、大きく言えなくなっちゃうんですよね。その点男性って女性さえ若ければいくつになっても子供は望めると勘違いして、いくつになっても諦めきれずに子供が欲しい欲しいっていうふうに希望しちゃいます。ただね、冒頭でもお伝えしたように、希望すること自体別に批判されることでもないと思うんですよ。でもせっかく婚活をしているんだったら、結婚して子供を授かるっていうゴールにたどり着きたいですよね。ということで、この動画では 4,50 代で子供を望んでいる男性が結婚するために今できることっていうのをお話ししていこうと思います。もう後がないとかね、何が何でも自分の子供を授かりたい、欲しいんだっていう方でも、今からお話しすることをしている人って1%もいません。この動画では、頑張れば結婚できるとかね、諦めなければ結婚できますっていうね、根性論で解決する話ではなくって、きちんと自分を見つめ直してね、選んでもらえる自分になるための現実的なお話を今からしていこうと思います。まず40代50代男性がすべきことって、そもそもね、自分の精子に問題がないかどうかっていうのをきっちり調べるべきですよ。ご存知の方もいると思うんですが、男性でもブライダルチェックっていうものを受けている人がいるんですよね。で、このブライダルチェックってどんなものかっていうと、例えば精子検査とか尿検査、血液検査など、女性の検診に比べればね、痛みとかその精神的苦痛っていうのはもうほとんどありません。しっかりとしたブライダルチェックをする場合ね、3から5万円ぐらいが相場っていうふうに言われています。で、ブライダルチェックはね、女性がするものだと思い込んでいる男性多いんですけど、女性一人でね、子供が授かるわけではないので、当然男性側の精子がね、妊娠する上で問題ないか否かっていうのを調べるっていうことは非常に大切ですよね。で、女性も40代になっても強く妊娠を望んでいる人って、早々にこのブライダルチェックを受けたりとか、定期的に病院に行って妊娠が望める体かどうかっていうのをね、見てもらっている人っているんですよね。で、そしてそれをプロフィールに書くことで、同じく子供を望んでいる男性とお見合いが成立している女性も実際にいらっしゃいます。ただ単にね、子供を希望しますって書いたところで、それはただの願望に過ぎませんよね。反対に、子供を授かりたいのでブライダルチェックを受けて、医者からも問題ないと言われましたっていうのをね、プロフィールに書いてあると、それだけで真剣さっていうのがしっかり伝わりますし、あなたの願望だけではなくって、実際に子供が望める体なんだっていう医者の権威性を使って証明することが可能になります。この点においても全然説得力っていうものは変わってきますよね。女性は自分の体の中に新しい命を身ごもって10ヶ月間育てて出産するので、妊娠出産子育てについては自分ごとのように捉えているんですけど、男性においてはね、妊娠も出産もどことなく自分ではなくって女性がするものだ、だから子供ができない原因は女性にあるって漠然と考えてる人も少なくありません。ただ WHO はね、男性にのみ不妊原因があるカップルが 24%、 女性にのみ不妊原因があるカップルが 41%、 男女ともに原因があるカップルが 24%、 原因不明が 11% って報告しているんですよ。で、この報告からもわかるようにね、不妊カップルの約
半数において男性側にも原因があるっていうことが分かってもらえると思います。40代50代になっても子供を望むのは結構ですよ。結構な話なんですけど、自分にね、そもそもその能力があるのか否か、本当にあなたが子供を望んでいるんであれば、そこまで本当に用意周到にしておかなければ、若い女性と結婚できたのにね、不妊の原因がまさか自分にあるっていうふうに知ってしまうと、その時のショックって計り知れないと思うんですよ。漠然とね、自分の子供が授かれば嬉しいな程度ならいいんですけど、何が何でも子供が欲しいんだとかね、そのために婚活してるんだっていうね、こう並々ならぬこだわりがある方なんであれば、若い女性を捕まえる前にね、まずは自分自身がブライダルチェックを受けて問題ないのか否かを検査する必要があるんじゃないかなと思います。自分はいくつになっても若い女性と結婚すれば子供を望めるっていうのは、男性側の都合のいい解釈に過ぎませんからね。20代カップルであっても30代カップルであっても、不妊治療をしている夫婦ってたくさんいらっしゃいます。反対に40代夫婦でもすぐに子供を授かる人もいるんですよね。でそれをね、単純に運が良かったんだ、運が悪かったんだって簡単に済ませてしまう話ではないんじゃないかなと思います。ネットで調べればね、男性の不妊症の予防方法には、ウォーキングなどの軽めの運動をしたらいいよとかね、1日3食バランスの良い食事をしましょうとか、1日7時間程度の長さで決まった時間に就寝起床するように心がけましょうとか、長風呂をせずに長時間のサウナも避けましょう、自転車バイクに長時間乗るのは控えましょう、深酒をしない、タバコを吸わないようにしようねっていうふうに書かれてます。こういうこともね、一切調べずに、何も知らずにね、ただただ僕は子供が欲しいんだって希望する男性ってね、あのおもちゃが欲しいってこうビャービャー泣いてる子供と同じ思考回路になっているっていうことです。これってね、さすがに恥ずかしいですよね。こういう知識をきちんと得た上で、自分はこんな予防をしていますよ、ブライダルチェックを受けて問題ないと医者から言われましたっていう結果を引っさげて、初めて女性にね、僕は子供が欲しいんですよって伝えるに値するんじゃないかなと思います。ということで、今回はね、ちょっと生々しく厳しい内容になりましたが、いかがだったでしょうか。子供が欲しいことは分かったから、じゃあそのために今の自分に何ができるのか、そこまで考えられる人は婚活男性の中でも 1% もいないのが現状です。女性にばかり求める考え方っていうのはね、結婚できない典型的な考え方になりますので、ぜひご注意ください。ということで、本日もご視聴ありがとうございました。